さあさあ、うん、気持ちだけなの。ダメだよ、黙ってとってけ。なるほど。だから友達だけど友達いいか、そんなもういいか、ありがとう。何言う、あの分かってる、もう心配しんでいいから。俺の友達佐野さん、はい、柔らかい手してんじゃん。じゃあ帰ります。いいよ、あのまた顔出して。本当、うん、なるほど、うん、俺のこと嫌がるかなと思って。嫌がんねえよ。先に女子を入ってもんだけど、おおっと思って久しぶりって俺言ったじゃん。そうやね、うん、え、でも私のことは分からんかったよ。うん、分かんねえよ、うん、だから俺ってなんで女子が俺のとこ来んのか。え、お前も知ってんのか。え、じゃあ行きたことないよ。うん、ねえ、お前一回さんさんとセックスしたことあんのか。ないから。俺6回くらいあるぞ。あ、そうなんだ。ないから、またそういうと変な話になるから。すぐ言う。そう、サワちゃん の, あの配信更新見たから。コラボってるっていうか、向こうの配信に映ってるとか。ああ、ああ、彼女はあの香川くんとこの女子と仲良しやから。だってあそこの子はみんなそれなりに対応がうまいじゃん。青白とかもね。青白はだってあれは従業員じゃないけど、うん、友達、あのあれとサワディ、サワディアと仲いいだろ。猫さんとサワさんと一緒に。あれは別に俺は悪いイメージじゃないよ。そう、うん、まあサワさん、俺ら帰った後すぐ録音する。いや、ロックしねえよ。いや、まだ こんなやつ来るか分からへんから。来ねえよ、大丈夫だ。生きるんやで、あんた。分かってるよ。分かった、うん、ありがとう、サナさん。また来て。おやすみ。寝るの？寝ないな。この人は寝ないな。寝ないな。あや、あれだ。はい、おやすみ。またね。はい、あいよ。よし、じゃあカウンターでまたまったり飲もうかな。いやいや、あとどうなんかな、今日寒いしな。さあ、女性香川ぐらいしか俺にぶつけれるのいねえのかよ。いや、いいな。
一本入れとけばいいや。てんてんと、何言ってもたまには聞かないからね。えいや、でも結局そういうことなんだよ。そんなコメント打ってんだもん。頑張ってんじゃん。そうだ。だよ、俺さっきのお客さん。いつもの営業時間外で、営業時間外っていうか、早かったな。早いよ。おい。マロニーが来たら、マロニーだって
前に来てくれたよ。うん。元気そうだったよ。山も山。098が何を言ってるのか本当ごめんなさい、分かんないんで。また来たらの話だよ。ああ、どうかな。うん。あーもう何も君も譲らないよ。メマミいいね、チューバ。いや、歌はうまいから。あ、夢も思えば誰にも誰にも君も愛せるよ。いいね。その歌が好きな女いたね。誰だんべ。わかんねえ。ごめん。ないだろう、チューブは。うん、混むことはいいことだよ。お客さんが入って。うん、大衆酒場は暇よ。なんしょうがねえじゃん。酒場そんなにお客さん呼べるわけねえの。お前らがよく知ってんじゃねえかよ。なあ。来てほしいみたいなこと言って、あーごめんね、付き合う気ないから。そうなんだ、料理できてんだ。大したもんだね。大したもんだ。これが人口の差だよ。しょうがねえな。結局佐野は人気ねえから。しゃあねえよ。ああ。香川軍団なんてあんの？
まああるのか俺知らないけど、俺は興味ないな。うん。あげちゃんま、うん、そうだよ、お前の言ってる通りだよ。しゃあねえしゃあねえ。大丈夫だよレモンズ。開けるか開けないかだね。そうだね、地道にコツコツやってりゃなんとかなんてないかな。自分の食いぶちぐらいはな。まあお客さんが来なかった時はその時はその時やから。だってむしろ来なかったらお前らの最高なプレゼントになるじゃねえかよ。なあ。みんなにこうやっていじられてるうちは終わってねえな。だっていじらなくなるもん最後はな。ありがとういじってくれて。やっぱり佐野は佐野だな。だって終わってる放送になんで労役来てんだよ。終わってねえからじゃねえかよ。な、そうねえじゃん。演歌にしよう。お、いいね。いないか。今日は日曜だから両サイドの店が休みなんべ。多分。
もうすぐ終わるときはちゃんと告知するよ。まだ今店も開けて仕入れも行ってって感じだから待ってろよ。焦るなよ、焦りすぎ。今日店行っていい？ゆきさん。ああ、いいよ。別に飲み行く分には。香川の店にゲルゲの声がした。なんだよ、まだ死んでねえのかよ。早く首つけやいいのにな。まだ生きてんのか。死ぬでな。それでお客さん来てくれるかどうかわかんないけどな。うん。そこはね、開けてみなきゃわからないよ。